私は上手に友達を作れない。学校に来てもこんな風に一人ぼっち。次第に笑顔も消えてしまった。あの日までは。こらー、もうこー。またおじいちゃんに怒られちゃった。やっ！あっ！ネロ、僕ネロって言うんだ。君は？モコ。モコ、よろしくモコ。さっきため息ついてたよね。どうかしたの？あんたには関係ないでしょ。モコ。行っちゃった。なんなのよあいつ。ねえ、まったく、なんなの一体。ねえ、これくらい舐めとけ。待って、私の魔法で直してあげる。じっとしててよ。うわっ、ほーら、あ、うん、あれ、あ、うん、あのね、これは、うん、ネロったら。モコ、心配した。ん？あ、ネロ！あ、モコ待ちなさい。え？実はな、お前に話さねばならんことがあるんじゃ。昨晩実験室入るとな、薬が床にこぼれておったんじゃ。あの、動物が人間になれるっていう？そうじゃ。そして驚くことに見知らぬ少年が倒れていたんじゃ。少年って、まさか。ああ、そしてその少年が今までお前と一緒にいたネロじゃよ。え？しかもな、その薬は作りかけちゃったから魔力は一日しか持たんのじゃよ、モコ。一日って、じゃあ今日で魔法は切れちゃうの？そんな。モコとおじいさんが話してるの聞いてたんだ。おじいさんの言う通り、
本当は猫なんだ。猫だった僕はね、人間の女の子を好きになっちゃったんだ。それが君だよ、モコ。私？うん。それから君の後を追って学校へも行ったことがあるんだ。でも君はいつも一人ぼっちだった。だからもしかしたら私の魔法でなんとかなるかも。ありがとう。でもいいんだ、モコがたくさん笑ってくれた。それだけで十分なんだ僕。だからこれからももっともっと笑っててほしいな。それが僕の最後のお願い。最後だなんてやってみなきゃ分かんないもん。モコ、お願い、私の魔法はやっぱり効かなかったみたい。すごく悲しくて辛かったけど、ネロのあの時の言葉が。ねえねえモコちゃん、一緒に遊びに行かない？あ、もっともっと笑っててほしいな。ネロ、まだまだ私は不器用で素直になれない時があるけど、少しずつ変わってる気がするよ。ネロとの約束はずっと守っていくよ。君が笑ったら踊り出しそうだ、それはきっとそういうことだったのかな。それに始めたその頃、どこからかやってきた僕の味方、キューピッドのつもりかな、赤花のリル。星が瞬く夜に小さな声で、ほら今だよ今だよってささやいてくる。ありがとう。